感じでちょっとリンパを刺激してます。ほほははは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 やったーやったーイエーイやったーやったーイエーイ。はい、じゃあ上にあるリンゴを取ります。よし、もうそろそろ違うもんにしようかな。何が今度できるかな。秋になったら何ができるかな。栗は怖いよね栗軍手で掴む栗でも栗は木を叩いて落とすから、じゃあ栗をお相撲さんみたいにちょっと栗の木を突き突きしましょう。はい、あはははははははで栗のイガイガ落ちてきて、あはははあはははははい、ほっほっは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 っ今度はははははで吐きます。息吸って伸びて、はい、はい、吸います。今度足叩いて動き回りますはい、おほっほっはっはっはっほっほっはっはっはい、イエーイやったーやったーイエーイやったーやったーイエーイ。こうやって何もやってなくてもやったやったイエーイを言うことで、なんかこう自分がやったっていう達成感、達成までいかないかもしれないけど、ちょっと自己肯定感が上がっていくと思うので、ぜひやったーやったーイエーイ、まあやったやったこう自分にやいってやる人もいますけどね、手をなるべく上に上げて、やったーやったーイエーイやったーやったーイエーイ、とかでやってみてください。イエーイは、はい、肩回していきます。上に上げて後ろに回します。なるべく肩が円を描くようにこういう感じで息吸って、あはははははははあはははははははあはははははしっかり回します。あははは、鼻で吸います。あははは、ゆっくり回します。今度後ろから、あははははは、前へ、あははははは、肩ほぐしていきます。あははもう一回前から、あ、ひろゆきさんおはようございます、ハローおはようございます、シェアもありがとう、フェイスブックシェアもありがとう、ひろゆきさんいいねいいねはい、鼻で吸って、しっかりと肩甲骨をほぐしていきます。これをね、しっかり耳のそばを通って、うーで後ろから同じ道を戻ります。あはははは、今日お天気いいですか。愛知県の天気はすごいですよすごいですよ、いい天気ですよさっき外を回ってきましたけど、いい天気でした。10分だけウォーキングしてきました。はい、ちょっと肩がほぐれていい感じになりましたね。さあ、あと耳を、耳をちょっと髪の毛がサラサラすぎて初期を作って耳を
撫でまーす。あはははははは。そして引っ張ります。あはははははあはははははは。しっかり吸って、あはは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 。しっかり引っ張って、あはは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 。で、半分に折って餃子を作ります。結構根元からちゃんと折るとね、うーって感じで、あはははははははね。で、耳たぶもツボがいっぱいあるので、そしてここの耳の中にもツボがあるので、よしよしします。よしよし。よいしょ。よし、首の下をこういう風にほぐしていきます。ゆっくりゆっくり。この時も口角上げて。ちょっと怖いけど。しっかりマッサージしていきます。こうチョキ作って鎖骨の前後をこういう風にさするのもいいですね。あはははははは。はい、反対も。あはははははは。いいですね。はい、じゃあちょっとこの辺の胸腺の辺もで、首とかマッサージしてもいいけど、ここのとこはやらない方がいいみたいです。甲状腺があるんでね。で、後ろマッサージします。手を当てて、もみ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 。気持ちいい。これ、こうやって首をマッサージします。これ全体的に揉んだら気持ちいいですね。ははははは。笑うの忘れてた。はい。で、頭をよいしょ、こうやって、しっかり揉みほぐします。後ろもやります。はい。側頭葉も。結構あの頭のここ辺が動くので、はい、じゃあ手でこうやりながら、あはははははは、あはははははは。暑い、暑くなってくる。これは効いている証拠だ。あはははははは。はーい、と全体に。はい、やったーやったー、イエーイ。